邪魔者が現れ、我が国立、あと少しだ。灼熱の炎で全てを飲み込め。我が命に従いその姿を現せ。灼熱の炎が全てを飲み込め。大地の牙よ、食らい尽くせ。もう逃げ場はない。覚悟しろ。いや、ハースト、グワーク。いけない、封印が。しまった。どういや、ハースト、グワーク。いけない、封印が。しまった。どう
いや、ハースト、クワーク。いけない、封印が。しまった。どうもう少しすればアルハ。あなたは闇。我が敵を撃て。我が敵を撃て。切り裂け。
を守る盾となれ。かの者の傷を癒したまえ。我が敵を撃て。我が敵を撃て。